ゆたおです。今回はキル大好き、殺意の塊、パオジアンくんの紹介です。はいどうも。9分でわかる、パオジアンのすべて。この子の特徴はまず素早さですね。素早さ取得値135は羽ばたく神と同速で、しかも先制技持っているっていうのが強いところ。火力面も攻撃取得値が120。技の威力が低めなんで過信は禁物なんですけど、特性の効果もあって火力はかなり高いです。ただその代わりっていうか、耐久の取得値はやや低めで、あとタイプ的に耐性がない。4倍弱点含めて抜群が6つあって、交代で繰り出していくのはやや厳しめです。あとパオジアンを封じている杭を洞窟の中に配置するのはやめてください。見つかりません。ここから詳しく説明していきます。特性は災いの剣。自分以外の防御を4分の3倍にするっていう強力な特性です。パオジアン君ヨークで使うと攻撃実数値は最大172ですけど、特性考えると3分の4倍で実質229。ざっくり意地っ張り攻撃特化の力持ちマリルリと同じくらいですね。この火力を素早さ取得値135のスピードから飛ばせるのでめっちゃ強い。ちなみに昔素早さ取得値148、攻撃実数値実質333のポケモンがいたらしいんですけど、そんなことあるわけないのできっと嘘だと思います。素早さ関係135速。羽ばたく神と同速の速すぎポケモンで、これより速いメジャーどころはドラパルと鉄の包みぐらい。この素早さを生かすために陽気最速で使うのが基本かなって思ってたんですけど、意地っ張りでも努力値振れば鉄の武人あたりまでを抜くことはできて、それも全然ありかな。意地っ張りで影響出てくるのは羽ばたく神マスカーニャと泥くつきあたり。悪タイプの順伝が増えて、タイプ被るマスカーニャと泥くつきはちょっとやってますし、羽ばたく神はどのみち同速で先制技で相手することもできるんで、意地っ張りで使うのも全然あり。ちなみに最速の時の素早さ実数値は205。素早さ取得値73のポケモンがこだわりスカーフを持った時と同速なので、最速にすればそれより遅いポケモンに上を取られることはないです。技。悪の物理技の候補は不意打ち時刻付き噛み砕くあたり。不意打ちは先制技で威力が70あるので、タイプ一致で打てるこの子では優先度が高い技。素早さ高いんで先制技いらないって思う人もいるかもしれないんですけど、今の環境こだわりスカーフとかも含めてもっと速いポケモンもいますし、相手に先制技打たれることも多いので先制技一つは入れておきたい。音技を防げる時刻付きと相手の防御を下げることがある噛み砕くは両方威力が80。ラウドボーン対策にもなる時刻付きの方が使われてそうですけど、悪順年解禁でラウドボーン減ってきているので噛み砕くもあり。この辺りは好みですね。不意打ちの威力70と自国好きの威力80の差は大きいかもしれなくて、例えばヒットポイント252振りのサーフ号を不意打ちだと意地っ張りでも一発で倒せないけど、自国好きなら一発で倒せますし、そもそも今の環境だと相手が不意打ちを耐えるように耐久を調整してきているかもしれないので、その対策になります。両方採用するのも全然ありですね。氷の物理技、つらら落としアイススピナー、氷のつぶてあたりが候補。つらら落としは少し威力が高くて 30% ひれみ。アイススピナーは今作登場のフィールド破壊効果がある技ですけど、それよりも命中安定っていうのがいいところ。素早さ速いポケモンなんで、ひるみ効果あった方がちょっと強そうな気はしますけど、この2つも好みだと思います。氷のつぶては同じ先制技の不意打ちとの関係も出てきますね。威力の高い不意打ちは優先されやすいとは思いますけど、不意打ちは読まれて変化技を打たれると透かされますし、氷技は抜群狙えることも多いので、こっちを使うこともありそう。不意打ちと両作用もあり得ると思います。他の悪氷技、辻切りしっぺ返し雪なだれ氷の牙も覚えますけど、しっぺ返し雪なだれは素早さ速いこの子では使いづらい。辻切り氷の牙は威力が少し低いってことで変わったことをやろうとしているんじゃなかったら使われづらいかなって思います。格闘技は重要で、氷悪案両方今一つのポケモンのうち、パオジアン、イーユイ、ドドケさんとかに抜群。相手の能力変化の影響を受けなくて威力の高い聖なる剣は流行ってると思いますけど、リフレクター光の壁の壁張りポケモンが増えてきたりしたら瓦割りもあり。エスパー技飛行技でサイコファングアクロバットツバメ返し。格闘技よりは優先度低くなると思いますけど、格闘技への有効打になるんで環境次第では採用されるかも。アクロバットは持ち物うまく消費できれば強いですけどね。使うなら機械の助けとかかなって思いますけど、いつも持ち物消費できるわけじゃないのが悩ましい。他に絶対レードも覚えて、素早さ速いんで相手の上から絶対レード打てるのは強い。あと相手がパオジアン対策枠の物理受けポケモンとかに交代するタイミングで絶対レード当てられるとかなり勝ちに近づきますね。カタストロフィーも相手が交代してきそうな時とかにとりあえず雑に打てば半分削れるのが便利です。特殊な攻撃技、悪の波動、バークアウト、吹雪、凍える風、まさかの冷凍ビームを覚えない系男子です。特攻出口最低限あるっちゃあるんですけど、特性生かす意味でも基本この子は物理。ただバークアウト凍える風は相手を弱体化させるために採用はありありのありです。
変化技、剣の舞挑発は重要。この子の火力で剣の舞詰めばかなりの子を一撃で倒せるようになりますし、この子の素早さを生かして相手の変化技を上から防げる挑発は強い。あとみんな覚える技なんでいつもは取り上げないんですけど、この子素早さ速い物理アタッカーで電磁波とか鬼火とか飛んでいきやすいんで、それを透かせる身代わりは強いと思います。他には相手の素早さ避ける技で怖い顔とかもありますね。天候技で雪景色雨乞いとか覚えて一旦使って天候を変えるのはあまり流行らないんですけど、素早さ速いんで一応天候用にもなる。黒い霧は能力変化をリセットできる技。最後回復技で意外に自己再生を覚えて身代わりと絡めてターン稼ぐのに使えたりもします。テラスタルの候補。基本アタッカーなんでタイプ1技を強化できる悪氷はもちろん有力。他にゴーストは弱点の格闘と海竜の神速をかわせるのが強い。あと電気は意外に強くて、パオジア対策でマリルリ、アーマーガー、ヘイラッシャ、ドヒドイデとかが結構受けに出てくるんですけど、そのあたり全部に抜群つけるのでかなりおすすめ。意地っ張りで使えば防御特化のヘイラッシュ相手でもよっぽど運が悪くなければ2回で倒せるくらいの火力が出ます。それ以外だと格闘技強化のための格闘とか弱点のフェアリーを格闘を半減できる毒とか鋼対策になって特にハッサム絶対滅ぼしたい人のための炎とかがあります。型をまとめるとこんな感じ。まずは気合のたすきとかのアタッカー。気合のたすきは弱点多いこの子にはめっちゃ合ってて、正直どこからでもタイプ1抜群技が飛んでくるのでかなり気合のたすきの優先度は高め。この子は素早さ高くて先制技もあるのでヒットポイント1でも残ってれば仕事ができるのがいいところですね。もちろん火力アップアイテムもありでよく使われています。もともと確定に発取れる相手が多いので火力アップアイテム持たせてもそんなに変わらないって思う人もいるかもしれないんですけど、防御特化の電流を2回で落とせるようになったり、ヒットポイントフリーの幅タッカミに対しても意地っ張りなら確定一発取れるようになったり、役立つ場面は結構ありそう。こだわりアイテムももちろん使えて、技構成を補助技が入りづらくなるくらいで似たような感じですね。こだわり鉢巻きが使いやすいかなって思いますけど、こだわりスカーフもあり。素早さ過剰っちゃ過剰ですけど、大抵のブーストエナジー持ちとか、こだわりスカーフ持ちとかより早くできます。補助技採用しない方では突撃ジョッキもありっちゃありなんですけど、耐久振らないと環境に多い効果は抜群特殊で結局落ちちゃうのでちょっと優先度は低いかなと思います。ここからは変わったことやりたい人向け。まずは特殊寄りのアタッカー。特攻時速値90は火力アップアイテム持たせればギリギリ戦える範囲。こだわりメガネ悪の波動でアーマーガーとかヘイラッシャーをほぼ2発で倒せる。受け出ししようとしてきた相手を返り討ちにできるので意外に使えるかも。ちなみに特攻全振り攻撃無振りなら特攻の方が高くなるのでテラバーストを特殊で打てます。ただアイテムの補正を考えなければ特性の効果で火力自体は物理の方が出るので物理技も入れて両党にするのは良さそうです。起点作成。凍える風バークアウトを覚えるので相手を弱体化させることもできます。この子だと物理の火力を押し付けて相手を削りながら落ちる直前に相手を弱体化させるみたいな感じでアタッカー入れながら起点作成もするみたいなのが良さそうに思います。どんどん行きましょう。こちらはいわゆる身が守型。毒火しまくポケモンとセットで使って身代わり守るでターンを稼ぐ感じ。これだけ素早さ速くて自己再生も覚えるので、実は今一番身が守に向いているポケモンかもしれない。攻撃技は毒火し踏まないポケモンへの対策枠。飛行対策の氷か、鋼対策の炎テラバストとかかな。自己再生抜いて2ウェポンにするパターンもありそうです。最後一応耐久型。物理方面耐久に努力値を打って特殊方面はバークアウトで耐えて相手を詰ませることを狙っていく感じ。弱点減らすために毒とかのテラスタルを使う前提になるかな。耐久型するにはちょっと耐久取得値足りてないんですけど、警戒はされないのでうまく厳しい相手を他のポケモンで面倒見れば活躍できそうです。はい、だいたい9分。さあ対戦の方やっていきましょう。今回1戦目はオーソドックスな気合歌好きですけど、このミミズくんと組ませると強いんじゃないかということでやっていきたい。とりあえずお相手もなぜかミミズくんいるチオンジェンとドヒドイで、これ受け寄りですね。受け寄りは受け寄りで結構今回いい感じなんですけど、とは言ってもやりたいこと決まってるので、アーボくんから入って猫ちゃん出して、あと1は誰がいいかな。お化けくんでいきましょうか。対戦よろしくお願いします。さあパオジアンくんを活躍させたい1戦目。
みんなもう活躍させてると思いますけどね。お相手イルカマン。イルカマンも先発できやすいですよね。こっちはミミズズくんです。尻尾切りしそうに見えるじゃないですか。なんと今回尻尾切りする方なんですよ。いやー、読めなかったなー。ってことで、ここをクイックターンですよね。こっちはステルスロックから入っていきましょう。クイックターンで戻っていく。ミミズズくんさすが硬い。今回特防に振っているっていうか特防特化なんですけど、物理は振ってなくてもさすがの硬さですね。ドギドギで、これめっちゃ良い気がする。これどっち早いんだろう。今回ミミズくん最地にしてって、できるだけ高校で尻尾切り打てるようにしてるんですけど、まあいいや、尻尾切っていきましょう。尻尾切りはミミズくんのトトカゲくんの技ですね。成功すれば身代わり残して交代できるんでめっちゃ強い。さあ、身代わりパオジャンくんの登場。災いの剣も発動していって、お相手毒 BC。これめっちゃ美味しい。もうこっちは交代する気あんまないですからね。身代わり残せた。じゃあここは剣のマイマイしていきます。チンチン。攻撃上がったこの子を止められるのか。いや、止められない。もう誰も受からない。冷や水。それ身代わり壊せる？壊せない。今回の方は電気テラスタル。お相手ドヒドヒでパオジャン対策で連れてきてるはずなんですよ。だからここ交代してくることはないと思う。パオジャン受けにめっちゃ刺さる。災いの剣の前でラバースト。はい、一撃。電気テラスタルパオジャン、他の人の動画とかでも出てると思いますけど、ほんと強い。物流系相手でも抜群つけばなんてことはないんですよ。お相手チョンジェンくん。とりあえず聖なる剣でいいかな。テラスタル安定の場面なんで、一回剣の前した方が良かったかな。さすがの耐久。身代わり壊してきますね。イカ様、当然耐えます。気合の助けだからね。剣の前うまく詰めるとめっちゃ強いですよね、この子。今回成功率上げたかったんでミミズくん展開にしたんですけど、普通に相手が物流系出してくるタイミングで剣の前積んで電気テラスタルバーンみたいな動きもできるんでほんと強い。最後イルカマン。ジェットパンチ打ち出そうな顔してますけど、残念、こっちには不意打ちもあるんですよ。不意打ちダメージ足りると思うんですけど、はい、一撃。強すぎる。対戦ありがとうございました。もう一戦やっていきましょう。さあ、2戦目やっていきましょう。全然刺さってないパオジャンくん出しちゃってどうしようって思ってるんですけど、今回は身がままでターン稼ぐ方ですね。毒巻いて頑張っていきたいんですけど、とりあえず1回は耐えると思うので毒菱打っていきましょう。アクアステップ、天然読み。だが貯水だ。これは有効度なさそうかな。だったらドーくん大事にしていきたいですね。交代もありそうなんで、とりあえず毒々菱にしていきましょう。
アンコール。アンコール、このターンは別にいいんですけど、次から困りますね。相手からも有効打なさそうなんで、一旦居座ってもいいんですけど、いや、交代しましょう。そうそうそう、相手も交代しそうなところ。水技だとまずかったですけど、ドークンには飛んでこないので、格闘技なら問題なしっていうことで交代したんですけど、で、ここを相手テラスタルかな。交代もありそうですけど、とりあえずまだムーンフォースでいいかな。交代。ジバコイル。こっちキャント好きなんで殴っていくのもありですけど、ドークン出しましょうか。マスターカノンですよね。9勝。やめていただきたい。ちょっと待って、ドークンなんで回復してないの？ちょっとわからないですけど、自己再生でいいかな。自信すかされそうなんで、ここ毒入れば大きいんじゃない？テラスタル切りましょうか。自信かわして毒入れたい。よしよし。毒入った。持ち棒でダメージ入っちゃいますけど、ちょっと待って。そういうことか。羽ばたかみ出しますけど、引っ込め。これはこだわってると思う。ここそのまま攻めていきましょうか。対面勝てるよね。こっち気合のたすきなんで、勝った。突撃ジョッキー。ミラーコート持ち。これ落ちないですね。ここドークンさすがに出せないので、捨て気味に出すか。ボルトチェンジ。それは美味しい。特攻下がったから引っ込めたかったんでしょうけど、相手8巻いてるならこれ守ればいいですね。お相手テラスタル、ノーマルかな。地震、神速じゃない。地震だったらもう身構もしていけばいいですね。この回で落としちゃえば詰められると思うんで、神速こだわってない。でも耐えて、これ耐久振り切ってますね。なんとかなるかな。この子ミュガマモと、あとテラバースト炎が結構刺さって、毒殺と鋼対策の炎のコンボはかなり優秀。自信。引っ込め機体とかで相手動いてきてますけど、こっちはもう帰り落とせれば詰められると思うんで、素直に動いていけば大丈夫なはず。よしよし、全然入らない。パオジャン君活躍微妙だけどどうしようかな。
いや、活躍したでしょ。メガママも普通に強いと思うんで、よろしければぜひ。対戦ありがとうございました。今回はここまでです。またね。